綺麗になった。お利口さん。お利口さんやってね。よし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 。綺麗になった。お利口さん。よかったね。おいしいのたくさん食べなあかんからね。この出ていいから、ちょっと出ていい。ありがとう。お目目もキリキリしようとして。お目目。お目目の中にちょっと入っちゃったよ。オッケー。お目目の中にね、ちょっと入ってる。じゃあね、大きなお目目してますからな。まん丸お目目でな。はい、オッケー。はい、オッケー。お利口やね。お母さんが手洗うの待ってたの。はい、お利口。はい、向こう行きましょう。はい。危ない危ない。危ないよ、ほら。はい、ゴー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 。はい。うまいよ。はい、行きましょう。はい、行きましょう。はい、行きましょう。はい、危ないからね。はい、自動車来るよ。はい、行きましょう。後でね、お母さん夕ご飯にねトッピングしてあげるからね。はい、もうちょっと待っててね。ね、もうちょっと待っててね。ね、今日のね、ね、レギちゃん今日のね夕ご飯にねトッピングしてあげるからね。待っててね。はい、